後半、同点ゴールを決めた C 大阪 MF 総座、左、撮影、中島育夫、明治安田生命 J1、柏 1-1C 大阪、第3節。10日、三強 F 柏セレッソ大阪はリーグ戦3戦連続ドローも、主将の MF 山口は、意味のある引き分け、と強調した。前半4分に自ら失点したが後半15分に MF 総座の約30メートルミドル弾で追いついた。決定的な場面を何度も作り攻め抜いた。山口は、全2試合の引き分けとは違う。チャンスを数多く作れたし、最後まで走れた、と手応えを口にした。